どうもリュウクです。今回はテントのベイルというバックパックについてレビューしていきます。丸洗いできるバッグという超変わり種のこのプロダクト、実際に触ってみた使用感や良かった点、少し気になる点を解説していきます。それでは行ってみましょう。まずベイルとはどんなバッグなのか。ベイルは軽量なポリエステル素材でできており、最大の魅力は丸洗いできるという点です。これによって手軽にお手入れができて清潔に使い続けられます。さらにデザインがシンプルで服装を選ばないリュックタイプのバッグです。それではここから実際に使ってみて感じた良かった点と少し気になる点をいくつか紹介します。まず良かった点から。生地が柔らかくて触り心地がいい。このバッグは生地が柔らかく触り心地がとてもいいです。バッグを前に背負ったり下から抱え込んだりした時の肌触りが素晴らしいです。衣服などによく使われているポリエステル素材を使用したバッグはあまり見たことがないので、これは驚きの体験でした。普段から持ち運ぶものだからこそ肌触りや触り心地を大切に考えてくれるのは嬉しいポイントです。軽くて背負いやすい。バッグ自体が軽量で背負いやすく、通勤や通学、旅行など様々なシーンで活躍できそうです。バッグ本体はまるでスポーツウェアのような感覚でほとんど重さを感じません。リュックタイプのバッグは容量が大きい分、どうしても入れるものが多くなり重くなりがちです。本体が軽いことで少なからず肩への負担は軽減しているはず。どんなバックパックでも軽さというのはすごく大切です。ジッパーがスムーズで物の出し入れがしやすい。ジッパーがスムーズに開閉できるため物の出し入れがストレスなくできます。ジッパー自体が細身で扱いやすいのと、本体が曲線を描くようなシルエットなので無駄な力なくスムーズに開閉することができます。頻繁に出し入れする普段使いリュックとしてはジッパーのスムーズさは地味に気にしたいところです。こんな画期的なバッグですが、使ってみてあまり良くないなと思った点もありました。ここからはそれについて解説していきます。シルエットが変わりやすい。全体的に柔らかくて薄いので入れたものの形が反映されてしまい、シルエットが変わりやすいです。特に重いものを入れた場合は下に向かって大きく垂れた形になってしまいます。そしてキーボードなどの角張ったガジェットを収納するとその形がはっきりと出てしまい、少しみっともない感じになってしまいます。ボトルポケットが出し入れしにくい。ボトルポケットがペラペラな上に少しタイトなので出し入れがしづらいと感じました。特に大きめの水筒を入れる際は注意が必要です。左右両方についているので用途によっては非常に便利なボトルポケットですが、入り口が狭いと一気に用途の幅が限定されてしまいます。 500ml のペットボトルや折りたたみ傘など細身のものしか入れる予定がない人にとっては全く問題ありません。しかし運動する際は大きくて太めのウォーターボトルを使いたい、三脚などを固定したいなど、場合によって大きいものを収納したい人にとっては難しいポケットだと思いました。外からアクセスできる小物ポケットが少ない。鍵やスマートフォンなどすぐに取り出したい小物のための外部ポケットがないため収納場所に困ることがあります。小分けできてチャックがついているスペースは一つもありません。中での小分け収納はポーチを使えばいいですが、外部からのクイックアクセスポケットは最低でも一つ以上は欲しいものです。多くのものをざっくり収納したい人にとっては問題ありませんが、小物の出し入れが多い人にとっては向かないかもしれません。ショルダーハーネスの余った紐を固定できない。ショルダーハーネスに余った紐を固定する機能がないため紐がぶら下がってしまいます。しかしこの問題は多くのバッグで共通しており、解決策もあるので人によってはそこまで気にならないかもしれません。何度か紹介していますが、2副のテープクリップを使うことで紐を固定できるようになります。これにより見た目もすっきりし使い勝手も向上するのでおすすめです。結論、ガジェットバッグには向かない。ベイルは柔らかい素材で作られているため重いものを入れると形が不格好になってしまいます。
このためガジェットや重い機器を収納する用途には向いていないなと感じました。あくまで気軽に使えて気軽に洗えるのがコンセプトとしては正しい理解だと思うので、ガジェットバッグとして使うには最も向かないバッグと言えるでしょう。気軽さと清潔感、生地の柔らかさや軽さ、ジッパーのスムーズさ、また丸ごと洗濯できる点が大きな魅力で、清潔に使い続けることができます。これはリュックの中ではかなり面白いタイプで、通常のナイロン製バッグを洗おうとすると乾燥に時間がかかってしまい、洗濯するたびに時間がかかってはコンスタントに清潔感を保つのはあまり現実的じゃありません。その反面ベイルはすぐに乾きます。ただしシルエットの変わりやすい点やボトルポケットの使いづらさ、外部ポケットがない点など現状の良さを生かしつつも解決できそうな改善点がいくつか見られました。それでも非常に面白いアプローチで、清潔さという問題を真っ向から解決する試みは素晴らしいです。今後のアップデートに期待しつつ応援していきたいなと思いました。今回はこんな感じ、いかがだったでしょうか。こんな感じでこのチャンネルではバッグのレビューや生活に役立つ情報を配信しています。またメインチャンネルのイミグラムでは200個以上のバッグをパッキング形式で紹介しています。こちらもぜひチェックしてみてください。 Twitter、Instagram、TikTok もやってます。フォローしてくれたら嬉しいです。最後にこの動画が面白いと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次の動画で。バイバイ。